果ても篠原の河川。破れにしかば平家の軍を押せぶうどんをついに名乗らず声は坂東越えにて若殿がらと争いて先を駆けんも大人げなし、また労務者とて人々に侮られんも口をしし、またいなるこの池水に笑いてみれば、たちまち炭は流れ落ち、元の白髪になり。